アドレスでハンドファーストになっています。若干のハンドファーストは構わないでしょうが、ここまで左手自体が左にずれてしまうとクラブが被っているはずです。当て方がうまいのでボールはそこそこ打てていますが、引っ掛けが出たりクラブが刺さり気味に入ることもあるはずです。体育会系の運動をしていた人に多いタイプで、腕力に自信があるスイングです。グリップもストロングで固定してしまっていますから、腕の軸回転がしにくいロックされたようなクラブ回転になります。アドレスはスクエアに構えてトップまで腕を回転させながらバックスイングします。インパクトでは少しのハンドファーストにします。